広島はね、その点よく考えてくださいよ。今あの矢野選手はショートでしょ、菊池選手はセカンドでしょ、サード小園選手でしょ、勝ってる時の最後はですね、うん、あもう頭からそれ言ってましたっけ。矢野選手なんか今最初から出てるでしょ、ねうん、で今ファーストがやっぱり堂林選手がいた2軍行ったけども、今林選手が出たりね、うんうんうん、で坂倉選手が出たり、ファーストぐらいなんですよ変わるのも、うん、で外野もだって秋山選手がセンターに入って、野間選手がライトに入ったりして、で変わるとしたらレフトかなぐらいでね、末金さんがレフトに入り込んで、最初はあの、田村選手がもう外野出たりしてたけども、うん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 、そういう面ではね、広島がわりかし固定されてるんですよ。我慢強いですよね、新井監督。新井さんね、ねえ、うん、気づいたら今ないんですか広島。です2位まで上がって、昨日で2位上がったんだ。だから広島はこの、やっぱ新井さんごま行やった、そういう忍耐強さっていうか、松田車スタジアムのジャイアンツと広島はめっぽう広島強いんですよ。応援も熱入って、あの広島ファンの人たちはあの立ったり座ったり立ったり座ったり、下半身強いですよ。物理ね、ファンも体力的にね、ハムストリングスと大臀筋がもう発達してますよ他のファンに比べたら。してます、してますよね。あれだけ応援もチャンスがあって応援してたら、気づいたら2位ですって。だってあの率も別に上の方ではない、全然ちょっと本当見てくださいって。僕も今日ねちょっと見てきたんですよ、打率見てください、全然ね高い選手、そう下から2番目でしょ打率が。本当ですね、頑張ってるのはやっぱりアドア選手が4勝目ね。そうなんですか、うん、そう最初でもそのイメージは分からなかったっす。あれローテーションにアドア君が入ってきた時に、うん、あ栗選手苦労してるなぐらいでね、そうローテーション柱や4勝3連勝で、中継ぎの防御率がもうそんなにめちゃくちゃいいわけじゃないですよ、うん、でも全体的な防御率としてはやっぱり上から2番目なので、うん、だから抑えがしっかりしてるっていうのはやっぱり一つあるでしょうけどね、うん、広島やっぱ気づいた、うん、だって、ね、今ねポジションが不安、いつも変わってる、まあ、調子のいい選手をあてがっていく、まあ、ドラゴンズに対して新井監督我慢強いなと思ってね見てるんですよ。やっぱ固定した方がいいんですか、できるならってことですか。これでもねどっちもあるんですよね。オリックスなんか去年はね、うん、変えて変えて打順も130何通りみたいな、何通りぐらいね、うん、とかよく言う。だからその今日行ってみて自分はどこで出るの、何番出るのっていう、そういうなんかあの新鮮さみたいなのはあるかもしれませんけど、うん、落ち着いて野球をやる面ではずっと一緒の方が、まあ、落ち着いてはできますかね。落ち着いてはできるのかな、うん、まあ、例えばですか、間の当たりとかこうなんとなくの微妙なニュアンスでぶつかったりとか、そういう取る相手とかね、うんうん、それはでもそういうのを考えると、うん、あうんの呼吸みたいなの、そうですね、あうんの呼吸っていうのはいつも気の知れた人がいたらいいなっていう、まあ、それををしっかり出しての広島ですよ ね、うん、これで矢野くんなんかが打ち出しちゃったりしたら、うん、本当もうレギュラーとしてあんだけ守備してくれて外せないですし、ね、二遊間の問題としては横浜はその点ではまだね、ちょっとねやっぱり、ね、X であるじゃないですか、中日の公式で今日のスタメンって出てくるじゃないですか、はいはい、マジで今日誰だろうと思って見ますもんね本当に。毎日もね、が違いすぎるから楽しみなんですよ。まあまあそうですね、あまあまあまあある、まあ、そうですね確かに。え、誰使う今日、おっとこれみたいな、これ結構あるの写真で一言じゃないですけど、毎回違うからなんか一番誰で来る、あここで来るんですねみたいな。3戦目でも村松選手1番で来ましたよ。そうだ、打ちました ね、 これどうですか、長く続きますか1番村松。わかんないですよね、だからどうなっていくんでしょうね。よう読めないな。下位打線にはいなくてよくないですか普通に。それ宮本さんに聞いたんですよこの前、あの8番村松とかやるんですけど、これの意味って何なんですかって聞いたら、ちょっとわかんないって言ってその一言で終わらせられたんですけどそれ以上に 1,2 番で働ける人がいるってことでしょ。でも田中を2番に持っていって、で田中も先週の頭阪神は良かったんですよ。いや打ってましたよ、打ってましたね、打ってましたよね。3本打ったんじゃないですか。そう、そう打ちました、打ちました、ね、豊橋3本打って、ね、で岡林をなんとか1番でやっぱ使っていきたいんだけど、上がってこないから、岡林が上がってこない、だから岡林が上がってくるまではもう村松を上位で、うん、ね、こうショートセカンドの夢の、ショートセカンドちょっと守備でもだいぶ
いい感じなんかコンビネーションできてきたことないですか。誰と誰ですか。村松田中。もう全然いいです、ね、あの昨日もいいゲッツ取ってたでしょ、うん、いいですよ。だからもう僕の夢の 1,2 番がセカンドショートっていう、うん、ね、うん、できましたこれで、うん、村田な。でもなんか言われてますよね。田村田村なんか言われてましたよ。田村でしたっけ。アライバーに対して村田な田村、そうなんですか。村田なじゃん。いやでもやっぱり略すにはまだ早いんじゃないですか。まだ早い。アライバーさんにはバックハンドトスでゲッツー取ってからですよね。結構できますよあの人たちは。できますできます。村田な、あのでも岡林さんの一番は我慢強かったですね。どうなんですか。信じ抜きましたよね一番。あれそこは堅くなに固定でした ね、うん、そんなに固定しましたっけ。してました。なんかイメージはそんな感じです。一番ずっと1割台の一番もずっとちょっと上がってくるんだね。僕と岩瀬さんも4月いっぱい1割台の 1,2 番やったことありますよね。いやそう実績、まあ実績岡林さんはでも2年間を実績と呼ぶのか、まあ、まだまだこれからっていうところですからね。3年っておっしゃるんであれば、ね、一人前っていうのは3年っていうところで。やっぱ3年なのかな。やっぱりあと怪我で出遅れてるからちょっとこう他の人とのこの兼ね合いでこう見定めにくいっていうのもありますよね。怪我の影響なのか、ね、状態なのか、まあ、使ってる方もちょっと悩ましいでしょうね。別に信じるって言っても、まあ、別に一番で無理されなくてもって素人的になんか思ってしまうっていうか、うん、ただ今回一番から外したわけじゃないですか岡林選手を、はい、岡林選手はだからこう何クソ根性じゃないですけど一番で負けてると余計さらに印象がね良くないのか。そうだから解説の人が、じゃあ解説の人は俺やそれ、うん、実況の人はなんかもう一番で我慢して監督がもう使っていくっておっしゃってますからっていうのを、うん、この間か、実況の人は、ね、そう言われて、ね、豊橋で言われてて、うん、あそうかじゃあ一番でこれから使っていくんだと思ってたんで、うん、だからそれまではその行ったり来たりいろんなとこやったりしてたんだっていう、うんうん、僕も印象なんですよね。ちょっと上がってきましたよね岡林選手。ちょっとなんかあ成績はそんなにやっぱりまだ1割台だと思うんですけど、うんうん、当たりが内容はどうなんですか。内容はなんか良くなってきたような気がするんですけど、ま、間違いなくそこの状態にいたから、はい、ちょっとずつ上がってはきてると思うんだけど、皆さんがもう求めてるのはかなり高いとこ求めてるから。そういうことなんですよ ね去年とかの、うん、そう3割4分9厘のバッターがいますから。そうですよね、うん、そうですよね、まあ、ちょっと村松上位で別に確かに横浜に楽天行ったけど藤田、はい、うん、いつもこのぐらいの打率残して出てなかったですよね。まあね、ありましたよね。ありました ね、 ねどちらかというと守備もうまいから、うん、後からこう重宝されて出し、うん、感じでしたね、出てくるイメージでね。でも出られると嫌だなっては僕らは思ってましたけどね、うん、出塁率4割ですから5打席回れば2回出ますからね、うん、じゃあちょっと一時頑張ってもらって、じゃあちょっとじゃなくていやでも今いいですからね本当、うん、逆に悪い時を見てみたいじゃないけど、悪い時に自分がどうやってやるんだろうなっていうのは、うん、本当にでも打順すごいことになってるんですよ。本当に毎日違ってビシエドが後ろいる時もあるしとかあるんですけど、はい、これってどうやってもう相性とかいろんな想像の中の、で決めるんですかね。その中で8番柳投手じゃないですか。これはね昔岡田監督はよくやってたんですよ2軍で。8番ピッチャー9番野手っていうのはやられてましたね。じゃあそんな違和感あるものではないんですか。そうあまり見たことない人からすると違和感でしょうけど、プロ野球のピッチャーで8番入ってるっていうのはでしょうけど、はい、ラミちゃんの8番とちょっと意味違うじゃないですか。柳8番ってどうなんですか。そうラミレスはやってましたよね。ラミちゃんの8番なんか9番からの攻撃のあれですけど、うん、これすみません柳さんと加藤拓磨さんだとどっちが打撃上なんですか。それ加藤でしょ、ま、さすがにそうなんですか。それは野獣さすがに加藤悲しんじゃいますよそれ柳ですったら、うん、どうでしょう秀典さん荒木さん。でも宮本さんは柳は絶対対打者専念だったら2000本打てるって、まあまあね、集中した時の柳さんの打席の内容は、はい、あのボールのこの変化球の見極めとかちゃんとその読みが当たってっての見極めなら分かるんだけど反応で打ちに行ってる見極めしてたら相当高いレベルでやってますよ。
え、好きですよね、うん、いやなんかすみません気持ちファンファンっていうか一視聴者、はい、チャンスで柳さんと加藤拓磨さんだったら、はい、柳さんの方がなんかタイムに打つんじゃねえかみたいな気持ちがちょっと、うん、あるんですけど、でも今年の加藤選手はかなりバッティング良かったですよ。良かった、うん、またなんか前の加藤選手に戻ってきてた感じします。 これ加藤さんディスってるとかっていう話ではなくてですよ、うん、柳さんが期待ができすぎるっていう話の、まあ、もちろんあとピッチでも今相手ピッチャーだからベンチとしてはそういうふうに考えたのかもしれないです ね8番にチャンスが回ってくるかなっていうね、うんうんうん、だって相手ピッチャーも今柳さんにピッチャーだと思って投げないですよね、チャンスのピンチの時は。あもう全然もう昨日も球だってもピッチャーに対する球じゃなかったですよねなんかそういう実況も入ってて、素人はそこまでやっぱ球種とかまで見えないか分からなかったんですけど、うん、あこれもピッチャーに対する球じゃないですねって言ってて、そんなだからもう警戒されてるってことですアンダー数1アンダーしか変わらないですもん、加藤さんと柳さんがもうあの打数は20打席ぐらい違う、打数は36と13、うん、20打席違いますけど、アンダー1本しか変わらないですもん。そうか、数字が物語ってるか、これあの去年はだって秋の越えの OPS ですからね。じゃあもし中盤以降に 2,3 塁とかで柳さんが打席だったら敬遠させられて満塁加藤っていう感じ。間違いなくそうなってるかもね。ね、その場面来た時だけはちょっとこれは冗談にならないですよね、うん、向こうがどう見てるかっていうのも明確に答え出ますよね。打てない野手を敬遠されるって自分だったらいいんですけど、うん、ピッチャー敬遠されて自分ってなんか嫌じゃん。嫌ですし、それでネクストにいる加藤選手に対してあっという間でちょっと今変えるつもりないけど大島ちょっと今なってけって言ってなった瞬間にキャッチャー座ったらね、で例えば 2,3 塁でわ大島かじゃあ柳勝負パン打った点入った加藤そのまま行けなって言ったらもう一番もうその多分もうそのシチュエーションで一番ショック受けるのはもうその流れですよ ね。あと例えばですよ、8番加藤さんで9番柳さんの時に例えば4回ぐらいでノーアウト1塁ランナーだった時、加藤さんサイン何に出ますかね。バントバントで送って、昔よくありましたもんね、それね。昔よくあったですけどね、健信さんがバッターいい人の時はですよね、やっぱバッティングいい人、うん、中村さんだって送りバントさせられたって言ってましたよ、ピッチャーの時。そうでしょ結構あるもちろん僕もたくさん経験ありますよ、そういうの。でそう考えると柳確かめちゃくちゃバッティングいいんですけど、うん、川上健信さんってやっぱすごかったんですね。これにホームランが加わりますからね。ただ いつもセンターオーバーのフェンス直撃とか言ってゆっくり走ってて、そこからセカンド行ってアウトになっていつも帰って怒られてるんですよね川上さんね、いいバッティング本当に。あのホームランはすごかったな、あの人。今回はでも、まあ、勝ちつくっていうのは もうとにかく柳さんには、あ、まあまあ本当ですね、よかった。でヒデさんからするとこの勝てたでしょっていう感じの、うーん、だから大島選手が打ってくれたっていうのがもうこれ全てじゃないですか。全てですよね。あそこで大島さんがボン出してたら本当にもう結果が、ね、柳もね、うん、あれだし、だから素晴らしい采配っていうことでね、うん、だから流れとして僕は今あんまり状態良くないと思って、まあ良くないですけど、うんうん、じゃあ今どう我慢していかないといけないんだろうっていう状態にあるので、うん、3つ勝てたなというよりはよく1勝2敗でこの横浜終わったなと、うんうん、でも交流戦までは、うん、とにかく我慢だから、うん、これ5試合なんですよね、この遠征が、はい、横浜と東京ドームの、東京ドーム今度、ね、だから2勝3敗でなんとか我慢して帰ってこれないかっていう感じで僕は見ているので、今週は勝ち越して帰ってくることを願っています。皆さん最後までご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。ここでの話お待ちします。